これは、はい、あ、でかいです、でかいです、はい、てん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 、ありがとうございます、てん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 、かすみでこんなの久しぶりです、てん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 、すごい、すごい、今の勝つしセクシアン41エゴリグです。コントがないですよね、当たりが。もうちょっとバイトはあったんだけどみたいなのが。バイトがなかったんだけどみたいな。あ、なんか一回触りがありました。どうなんだろう、なんかジャミジャミしてるやつに当たっただけなのかな。この8分の3オンスが14ポンドでトラブルだか、あそこまで届くってのがいいですよね、このグラビアスの。すげえ飛ぶんだよな。ずっと深溝スプールしか使ってなかったんですけど、最近浅溝もちゃんと使うようになってきた。はい、まあ、ビーブルはよく釣れるんで、昨日も結構あの暑いダムで、これはボコボコ釣れましたからね。もう来た、ビーブルー行ったそばから。あー、グラスロットハイパワーでした。はい、てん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 、 BGM です。ありがたい、これで編集が楽になるよ。いや、ナイスウィッシュですね。いや、ちょっと昼間のなんだかわかんない時間でしたけど、シェードから飛び出てきましたね。テトラ隊打たせていただいて、ナイスな魚です。ビーブルスピナーベイトですが、はい、竿が青木プロに借りたグラビアスの竿ですかね。まあグラスなんですけどね。グラスなんですね、はい、これすごい投げやすくてハイパワーでした。これがグラビアスの 6.6 のギア比の巻物用のやつで、イエイ、バスボートで魚釣ったぜ、イエイ、やった、珍しい体験ありがとうございます。かすみバス久しぶりの、ありがとう。はい、というわけで帰ってきました。押しかけプラクティス訪問ということで、
JB トップ50で活躍されているジーニアスプロジェクトの代表の青木プロのもとにですね、北浦までちょっと訪ねていきまして、で最新のですねタックルをいろいろ見せてもらったんですけども、今回釣ったのはあのスピナーベイトっていうことで、これね最近買ったあのスピナーベイトで魚釣りたいななんて思ってクリクリ投げてるんですけど、ボトムアップのビーブル8分の3オンスで、これはねあのトレーラーフックみたいなのをつけたこんな感じのに釣れたんですけども、使っていた竿がですねすごい特殊な竿で、グラスロッドなんですけども、非常にゴム太なジーニアスプロジェクトのオリジナルモデルっていうことで、リールはですねこの自分のギア比 6.6 のグラビアスね、右巻き仕様っていうことで、このセッティングで、でまあなんか好きにいろいろ投げてみてくださいなんていうことで、あのダムとかでね最近投げてるこういったのを久しぶりに霞ヶ浦でスピナーベイトの釣りやってみたんですけども、カチンとね、釣れてくれて非常に気持ちよかったなということで、でリールとかねこういうルアーはいっぱいね紹介してると思うので、今回ね使ったロッド、あれはねお借りしていたものなので、まあもちろんこの手元にはないんですけども、グラスロッドなのにトルザイトリングはマイクロガイドみたいな感じで、適所に配置されていて、なんか非常に軽いんだけどもパワフルでですね、でかといってこういった比較的なんだろうな、まあ、8分の3オンスでトレーラーついてないものですけども、そういったのもしっかりとティップの方に重さ乗っけて投げることができたので非常に使いやすかったな。で、まあ、前半戦の方でねこれとこれのでグラスロッドの組み合わせでちょっと遠投してみたり、してるシーンなんかもありますけども、スパーンと飛んでいって、でグラスなんだけど結構太めの箇所を使っているのでブレないから非常になんだろうカーボンロッドみたいにシャッキリと思ったところに投げやすいっていうことで、グラビアスのね、ロッド群非常に気になるんですが、この前のね動画でもねあの青木プロが紹介してくれたんですけども、まずはスピニングロッド、ポッキーロッドっていうのが出てくるみたいですね。名前はまだ、本決まりではないみたいなんですけども、動画の中でも紹介してくれておりましたが、ライトリグが非常に得意な青木プロが、ライトリグのために作ったらこんな感じということで、チューブラーなんですね。先端までチューブラーで、それでいて極限までこう軽くね仕上げてみたね。で一番最初期のモデルがまあ何本かねちょっとテスト中に折れたことから、あポッキーロッドというふうにね名前がついたそうなんですけども、その後まあちょっとまあ軽さとかその必要としている調子は残しつつ、少し巻き方とかなんだろうなちょっと変えて、で今はね全然折れないポッキーしないロッドになっちゃったみたいなんですけども、それを自分はライトリグの部ではずっと使わせてもらっていて、もう非常に警戒で、でね魚はねあのベイトでばっか釣りしててねスピニングロッドでかけることできなかったんですけども、ほとんどの時間はね結構ライトリグダウンショットとネコリグ小型のものをねシェイクし続けるような展開だったので全然手が疲れない。今井勝坂プロのブログなどでですね R40 して40歳以上じゃないと使っちゃダメだよって、言われてましたけども、あの警戒でマイクロピッチシェイクを一日中もう自然にこうなんというか続けられるあの軽さと調子っていうのは、あれをまあ若手プロが導入しちゃったらもうどうなっちまうことかっていうことから、まあ40歳以上限定っていうことで歌われてましたよね。確かに今ね全然手が疲れていないので、あの軽さってのはやっぱちょっと正義だなって、軽いとちょっと折れやすくなったりするっていう印象はあって、自分はあんまり敬遠してそんなにチューブラーのめちゃくちゃ高感度薄巻きみたいな竿は最近買ってなかったんですけども、で青木プロもおっしゃっていたんですが、まあソリッドティップにすれば、まあ、先端いくら細くしても、まあ、使いによっては折れづらい竿ができるね。ということで確かに自分もライトリグロッドってのは全部ソリッドティップのモデルが多くてですね、もしくはオールソリッドの竿も好きで、でもチューブラーの竿であそこまで軽く仕上げて
て、なんとも言えないあの使いやすい調子っていう差をそういえば持ってないっていうか、この世に多分ないってことですよね。それのでも厚巻きっていうか、まあポッキーロットよりは厚巻きで非常に使いやすいなと思って、未だに動画なんかでも登場しているのがメガバスのヘッジホッグサラトガなんですけども、あれはソリッドティップではなくて先端までチューブラーで、でものすごい先上司で、それでいてこう非常に、なんだろう、ソリッドティップのように魚もパンって乗るし、でも感度がいいから当たりも取りやすいしっていうね、そういう竿で未だに使ってるんですけども、確かにね、あの感じ、チューブラーの感じが好きで、それででもね、サラトガ、まあ未だにね、もうね、パワーフィネスからいろいろライトリグからいろいろ使っているんですが、ちょっとガイドセッティングが一昔前のものなので、若干一日ねシェイクしてるとね、あ、手がだるいなってね、鍛えればいいんですけど、なんかね重いな。だから一日の中ダム湖で釣り通しでやっていても、大好きな竿なんだけども、確かに一日の中で握ってる時間ってそう長くないんですよね。ちょっと一昔前の竿だから、ちょっと一昔前の重さっていうんですかね、だからっていうのはあって、それでもってそういったチューブラーのも最近好きだなーなんて未だに使っている中で、あのポッキーロッドっていうのを触ると、これってまあ扱いによってはまあ確かに折れちゃうかもしれないですけども、まあ大切に扱いつつそこまで折れづらくはもうなくなってるよっていうことであれば、まあ冬のね亀山とかね、まあ三島ね、とずらっぱなとかのね、リザーバーの釣りでね、ちょっと使ってみたいな。ちょっと高いけど行っちゃうかっていうね、ほんとね、もうギリギリのラインまで来てますね。ただまあ、そこまで手間がかかっていて、ハンドメイドで丁寧に青木プロが仕上げてくれていて、ものすごい数のですね、トルザイトリングとか工夫が込められていて、6万円を切る価格っていうのは相当ねお値打ちみたいです。通常普通にやったら6万円は超えてくる、7万円とか8万円とかでもうね際限なく高くなっていってしまうんじゃないかっていうような竿だけども、6万円アンダーで、まあ、5万円台でどうにかっていうことで、まあ、ただね、まあ、そういったポッキーロッドっていうね、まあ扱いによってはね、雑に扱ったらそれは折れちゃうかもしれないよとかね、そういったところを分かってくれる人だけね、で数もね50本ぐらい目安に作ろうかなって言っていたので、なんかライトリグファンでちょっと違った感じの、今までと違った感じのロッド触ってみたいなんていう人はですね、ぜひ注目して見ていただければと思います。ってスピニングの話が長くなったんですけど、今回扱っていたあのグラスロッドはまあ青木プロが作っているので、まあ今年快進撃ですよね。三原プロがギルロイドジュニアとかを使うのに使っているビッグベイトロッド、それの兄弟分みたいな感じというふうに聞いたんですけども、まあそのグラスのこう細くなっていくところのどこを切るかによってその調子とかお好みの感じに仕上げていくっていうところで、確か三原プロのロッドは7フィートぐらいあるね長さなんですけど、青木プロが自分用に組んだ竿はほとんど使っているものは一緒なんですけども、6.7 フィートぐらいっておっしゃってたかな。それなんかまあ、その製品版として出るのかとか全然よくわからないんですけども、ただまあそういう感じで組んでくれってね、ジニアスプロジェクト青木プロ宛てに、問い合わせたら、まあちょっと手が空いてる時とかにね、こさえてくれるかもしれないので、ただ今回使った感じはね本当ね使いやすいでね、もうあっという間にね魚スポーンと上がってきちゃったんで、ぜひね使い込んでみて、そうですね、まあ45アップとか、まあできれば50アップとかね、かけたらどんな感じでってね、三原プロとかの雑誌の記事なんかを読むと、グラス系の素材を使うことによって魚があんまり頭を振らなくなる、それによって傷口が開かなくなるから
あバレづらいとかね、いろいろねそういったねロッドを使う利点ね、あんまり軽さのところって読んでなかったんですけども、えこれグラスなのっていうね、えっていうね、そんぐらい軽いんで、あれはねなかなかあの店頭とかに並んでるものではないのであれなんですけども、例えばあのそうですね、あのトップ50の会場とかに行ってね、まあ、最終日とかで選手の方が落ち着いたタイミングとかでお声掛けしたりしたら、あまあこんな感じですよってね、あのすごいね詳しく説明とかしてくれるんじゃないかなって。あとはまあキープキャストでもね毎年青木プロいらっしゃいますので、今年もあの、キープキャストのボートの上にはですねフラッグシップの竿がいろいろ展示されていたので、まあそういう機会で、まあいろいろ見てみて、これはって思ったらねぜひねお問い合わせしてみてはいかがかななんていうふうに思います。でまあ肝心のそうですね霞ヶ浦水系戦だったんですけども、青木プロは残念ながらですね、初日結構ねいい釣りしてたんですけど、2日目うまくいかなくてですね予選で、落ちてしまったということなんですけども、ただ上位陣の方を見ると非常に、熱い戦いが繰り広げられてましたね、優勝の前田選手はもうあれこのまま行っちゃうのか行っちゃうのか行ったって感じでね優勝されてましたけども、その後ろをですねいつの間にかこうね毎日いい釣りで重ねていたあのジャッカルの藤田京也選手がこうね後ろにつけてるんですよね。っていうことは今年の年間争いを見ていくと、今勝の三原プロが一番にいるんですけども、それの後をですねすごい僅差で藤田選手が追っている、ね、で今回藤田選手が2位になったから三原選手を追い抜いて一気に首位に躍り出るのかと思いきや、今回1日目2日目で、なんとか予選を超えてきたと思っていた三原選手が最終日に単日2位という成績を収めるわけなんですよね。これによって藤田選手と三原選手の差を最小限に今勝三原選手は、抑えて、これによって、第4戦を終えた時点で三原選手はまだ暫定首位にいるんですね。ただ藤田選手今回の2位があることによってもうね次の最終戦の結果いかんによってはもうバッとね順位が入れ替わる可能性も出てきたっていうことで、非常に面白い戦いが繰り広げられている。でその後ろに3位に我らが小森嗣彦選手がいるんですね。今回霞ヶ浦戦を優勝ではもちろんなかったんですけども、お立ち台に小森選手がいるんですよね。これによって年間成績も小森嗣彦選手が3位に一気に躍り出てきていて、で最終戦はもう小森プロのホームと言ってもいいんじゃないですかね、桧原湖なんですよね。この桧原湖戦線で三原選手藤田選手の一騎打ちも気になるんですけども、小森さんが桧原湖のオーシャーみたいな感じでものすごい釣りをして、その上位2人の選手が、まあ、まさかまさか、まあ、ちょっと秋のね難しい時期のスモール戦ですからね、なんかボタンの掛け違いがあるとこれ一気に小森選手がまた年間優勝しちゃうんじゃないかなっていうことで、まあ小森選手に関してはもうちょっと年間優勝しすぎのね、毛もありますからね、ここはあの若手の新しい人たちがもうニュージェネレーションみたいな感じでね、あの年間チャンピオンみたいなところが見たいなというところと、まあ、今回ねあのジーニアスプロジェクトの取材っていうことで言ってますんで、1位の三原選手はこのグラビアスをね買ってね、釣りをしている猛者ですからね、このまま三原選手が周囲を守り抜いて1位になったらね、まあタックルで見ていくと面白いですね。台場でもない島野でもないアブでもないテイルウォークでもないグラビアスが来るんですよね。まあ2020年モデルっていうことで中身は変わってないっていうことなんですけども、本当ね基本性能が高い軽いね丈夫ないいリールなので、あとバックラッシュしないっていうこと
で、このね第何局になるのかななんていう、こういったまだあんまり人が持っていないですねリールがね、年間優勝の原動力になったりしたら、そうですね、まあ自分はあのこのグラビアスいっぱい持ってますから、嬉しいなっていう、グラビアスもう日本の最高峰で一番を取ったリールになったよっていうね、そんなリール使ってんだぜなんていうことになるかもしれないんで、三原選手を応援しつつね、本当あの若手のね最有力候補に躍り出てますよね。まあ三原選手も若手なのかもしれないんですけど、藤田恭也選手ね、ジャッカル勢が、こうちょっと後ろからもう虎視眈々、まあ、ジャッカルっていうだけありますからね、狙っている、そのすぐ後ろにあの最強の小森嗣彦選手がいるね。がぜんね後半になって面白くなってきましたね。また桧原湖戦ね、あのちょっとこれから、まあ、台風のシーズンは過ぎると思うんですけども、あの秋の相撲って本当神出鬼没で、あれをねどうやってプロの人がねあの毎日攻略していくのかな、そんなところもねあの見ていきたいななんていうふうに思いますけども、今回はですね、比較的近所の、茨城まで、ジーニアスプロジェクトの青木プロが来るよっていうことで、まあ LINE でつながってるので、あれ田中さん来ますみたいな感じで、結構面白いさをいろいろ仕上がってるんですけどね、読んでいただいて本当ありがとうございますということで、まあね今回結果はあれだったんですけども、青木プロもねあの去年の桧原湖戦ではもうかなりね面白いパターン使って、確かねクランクでねはめるパターンなんかでね釣りされてたと思うんで、青木プロの活躍にもですね期待していきたいと思いますということで、長く語っちゃいましたけども、今回の釣り子 TV ですね、JB 霞ヶ浦水系線の、プラクティス中の、ジニアスプロジェクト青木プロに密着取材したよって、ね、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。